このビルに。カルロス、指令室に着いた。次は何？よし、運行ルートを入力してくれ。オッケー、ちょっと待って。よし、行き先は？今いるのはレッドストーン駅だ。行き先はフォックスパーク駅。設定できるか？私はスーパーコップ。朝飯前よ。指定のルートが見つかりません。再設定してください。ルートの設定が完了しました。カルロス、私よ。運行ルートを設定した。いいぞジル、素晴らしい。不当不屈だな。急いで駅に戻ってくれ。出発の準備をしておく。
の一部を規制させて。上出来だスーパーコップ。恐れ入った。もう列車は動く？ああ、あと一歩だ。整備に3、40分かかるが。ニコライ、状況は？街は化け物で溢れてる。地上突破するのは不可能だ。なぜその女がいる？地下鉄の軌道を手伝ってもらってる。この女は足手まといになるだけだ。ここぞという時に引き金すら引けない。おい、落ち着けよ。こいつのせいで死ぬぞ。悪いな。みんな気が立ってるんだ。おい、マジかよ。またやつか。目当ては私よ。私が引きつける。おい、待て。ナチル、やめろ。くそ。
こえる？カルロス？くそ、他の出口を探さないと。この辺りの地図か。助かるわ。今の鳴き声は？びくともしない。何か動力が必要ね。もう最悪。この服燃やすしかない。なの？この生き物。